魔王とか呼ばないでほしいんですよ。何のんきに生きてんですか。勸玄君の初お目見もそうですよ。2015年11月、2歳でやらせなきゃいけなかったんですか。病院にも連れてってくれてなかった時ですよね。妹がこんな状態なのに初お目見を11月にするのって、もう元気になってからでいいじゃないですか。どうして連日歌舞伎座に行かなくてはいけなくて、病院にも連れて行かず、よくよく勸玄君のこと何だと思ってんですか。後に知りますよ、母親があの時ガンだったって、病院に行かせてもらえなかったって。どうするんですか。妹は泣き言一つ言わず勤め上げましたよ。でもそのせいで体動けなくなったじゃないですか。それでようやく病院連れてってくれたんじゃないですか。どう思ってるんですか。妹の命を愛してるとか言ってるあんた本当ですか。